ナビのこんにちは。ゲームイズナビプロです。はい、皆さんこんにちは、です。というわけで来ました。ついに、まあ、アップデート後にね。ナビティガチャ。購入できる。そう。ナビティガチャ。来たね。ついに。で、これ多分、あの前回なんかこれのおすすめ動画出した時に、はい、ハーレー重力ついてないんですよとか、いろいろあったんですけど、うん、多分、進化、神化、重心化のどれかしらが、そのアビリティを持ってれば排出対象になってるんじゃないかなと思います。そうそうそう。だってハーレーとかは重力が進化が持ってたりとかがあるんで、そういうところもちゃんと見てから、引いた方がいいかなと思います。自分もね、まさかあそこまでちょっと、そうですね。まあ、なんていうかな、うん、まあ、最近始めた人とかは確かに知らないというか、うん、重心化のね、イメージのモンスター、うん、イメージが強いモンスターは、うん、本当もうそのアビリティがでしょみたいな、進化と神化があんまり知られてないような、あのモンスターが結構いるんだなってやっぱり思って、うん、そこをちょっと、ちゃんと調べて、はい、聞かれないと、うん、あれと思って、はい、進化神化のアビリティのモンスターが配置されます、はいはいはい、重心化ではありません、うん、そこだけねあれして、はい、でノイシュが俺なんかそれリプで1個いただいたんですけど、うん、なんか 1点だけ間違っててノイシュがそう神化がね重力バリア持ってるんですよ、うんうんうん、だからノイシュが、ワープ以外全部狙えるみたいです、ね、はい、だからノイシュあのこのまま動画参考にして引くって人はワンチャン重力でも出る、でじゃあ狙いやすい、はい、でそれだけすいません、うん、ちょっと言っときます。で私今回引くのがですね、うん、ダメージオール、重力バリア、キャラ持ってんすよ、うんうん、限定しないやつは、うん、なんで一点狙いです今回。何狙い？アーサーアーサー。あー、まあじゃあもう完全にもう運極狙いというか、はい、ちょっとでも重ねておきたいなみたいな。ですね。で、ダメ音がキャッチーかなと思ってて、うん、その打診弁とかが複数いてもいいし、まあ、ノイシュまだ行ったらいてもいいし、うん、っていう、なんか強キャラが結構ダメ音に固まってるかなっていう、最近欲しい豪雪のやつね。で、重力ちょっと引こうと思ったのが、ひまわりが出るんですよね。で、そうですね、一応今回のイベント、はい、チームのキャラもね、これ、含まれてるみたいなんで。はい、プラス、そのやっぱひまわりと同じアビリティに合わせとけば、あの気候絶取れる可能性もちょっとあるかなっていうことで、重力もちょっと悩んでます、うん。で、アーサーが重力ダメなんで、どっちもいけるじゃないですか。そう。一応、この2択なんですよね。これ僕らカレンダー前に引いてるんで、うん、そうなんですよね。カレンダー見てからの方がね、いいとは思うんですけども。絶対見てからの方がいいと思う。ちょっとね。うん、どんな感じなのか見たいですよね。そう、ちょっと、まあ、人柱じゃないですけど。重力いっていいですか。行こう。で、特エル、これね、特急以上なんで、ワンチャン特エル全部出るみたいなこともなくはないかもしれないし。重力バリアいきます。どんな感じで出るんだ、これ。アーサー、光にアーサー一択。たぶん。いきますよ。あ、緊張するな、これ。これ面白いね。どんな感じで出るんだ、答え。マジか。うん。はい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 。大事だよ、これ。いきます。アーサー狙います。どういう感じで出るんですか？あれも知らないんだよね、答えた。そういう感じ？うわっ即卒落ち勇気ジビエシ半蔵出てんじゃん最強モンスター同撃ついてるよ半蔵遊撃アンデルさんいいですね爆死いやでもあ全部個体種持ってますねあ、はい、これ全部個体種持ってる白さん的にはあれか、うん、でもそうじゃなかったら結構これ割と当たりいい当たりいやどうなんですかねじゃないか半、まあ、重心化2体出てるもん今日割となんか地雷ワープとかだったらしかもアンデルさんもねアポロンの方にすればいいし、うん、なんか意外にいいラインナップで出た感じはあるけどね持ってない人目線だったらこのガチャすごくないですか結構すごいよね、うん、はい特エル欲しかったっすねそうね、確かになら特エル欲しかった特エル欲しいよね、はい、あ、これ引いちゃったはい、いよいよというわけじゃあ、はい、いますはい、はい、僕、マインスイーパーですね、ですねやっぱりなんかこれいざ来たら何行こうかなって迷ったんですけどまあ結局やっぱ動画でも言ってた通りマインスイーパーでルーとかムソログ、ノイシュ、うん、そのあたりやっぱ持ってないんでね、うん、シーとか属性バラバラなのもでかいですよね、うん、同じ属性じゃないですよね、まあ、シーって言えばね、うん、キントロも欲しかったんですけど超運は持ってますよね超運持ってるでキントロ枚数で引けますあ、マジ16枚数じゃないですかあ、じゃあありだな16枚数ワープですよ引きます、じゃあキントロ楽しみだな、うん、あと特エルあ、特エル欲しいですね特エル欲しい5体がさ特急以上でしょ
そういてもいいよね、本当に全部特 L とか弾いてるのかな、全部特 L 見てみたい、本当にアーサー UL とか弾いたら神じゃない、でかい、でかいっすよね、あ、そういうやつあんの、シモン発見、びっくりしちゃった、いや、持ってる、持ってますあ、これ演出あるんだ、え、今火と闇が終わって、しかもバラバラに出るんだね、属性、あー、イントラだ、2体目でかい、イントラブレは俺持ってないです、イントラ、マジ、イントラ持ってないんですよ、でも2体目はでかい、ワンチャンになって変わるのあるし、うん、イントラ羨ましい、ガネーシャネマニシオン得意で、シオン、あ、ほんとだ、ちょっと見ようか、あ、でもサルズバーって嬉しいですね、2体目、おお、え、とりあえずいいじゃん、同撃ゲーム、うん、うまくない同撃ゲーム、これ素敵案件じゃん、うん、とりあえずもあとはちょっと見てみか、え、同撃ゲームうまいっすね、うん、 M 以上だってね、美味しいっすよね、まあ、そういうことだもんね、赤い木の、いや、得意で出なかったか、2人とも出なかったっすね、出なかったね、でも M でも1個だからワンチャン結構、まあ、やっぱ確実やっぱ、うん、いいとこだ、いい M だったしね、インドラでかいな、まあこう見ると結構枚数ワープって外れもしっかりしてんのかな、え、でもこれ右4って当たりっすけどね、右4って当たり、うん、当たりだよね、使うとこはっきりしてるし、こいつはまあ、あれだけど、じゃあ分かんないっすねあー、こんな感じか、面白いガチャだったね、てか属性バラバラなんだね、ほんとバラバラで、ね、最後バラバラになったね、火水キーとか出てたよね、グリファングリファンスしてる人いる、ザロケール、はい、あ、ザロか、いや、ほんとこのロボつなぎでワンやめてほしいわ、あ、確かに、カラの前だからっつって出たー、こいつはい、というわけで、でも3800円だったら、やっぱこれは本当にいいと思うけどね、いや、いいでしょ、絶対ガチャ的には2人とも説得力ない結果だけど、まあ、うん、いいと思います、キャラが持って、やっぱ持ってる人はやっぱりこうなりがちなのかもしれないですけど、うん、結構持ってない人はこれ、何かしら一体は使えるの出ると思うよ、でかいっすね、本当にいいパックだ、これは、うん、面白い、簡単、うん、これ、やっぱりバケツ感謝型の時も思ったけど5体出るのなんかいいね、面白いですね、なんかバケツ感謝だってあれしかまたね選ぶやつ、何選ぶあれもあったけどね、真面目としいですね、あれぜひね、まあ来るでしょ絶対終電で、そうだね、うん、なんかうん確かに、しかもこれもさ、うん、定期的にリセットきそうじゃない、初心者カップもあー、確かに初心者カップ何回かリセットきてるから、あ、これもなんか制度、ね、これもリセットしたね、なんで皆さんもこの組み合わせ出ました、この組み合わせ出ましたとか特有で出ましたとかあればね、ぜひコメント欄よろしくお願いします。まあでもこんな感じで確かに出るんだったら普通になんか10連分引くよりも確実なのは確実ですねって言ったね、うん、ちゃんとよくよろしくお願いします。じゃあ今回もゲームラジオ1からお送りしました、ナビプロでした、ありがとうございました、ありがとうございました。何しろなど割と良い評価をつけまくってやるぜ、やめてよー。